どうやら俺たちはこの絶海の孤島に閉じ込められちまったみたいです。なんてこった。一体誰がこんなこと。こいつはプロの仕事だよ。きっと外部から依頼された誰かが俺たちを閉じ込めたんぞ。誰かって一体誰がこんなことを。さあね、そいつは今頃海の上さ。この匂い、大量の火薬が使われたみたいだな。そんなものがどこに。土砂崩れで道が塞がれた時のために倉庫に火薬を保管してあるんだが、まさか盗まれたんじゃ。確認してみる必要がありそうだ。本当に火薬が倉庫から持ち出されたものだったとしたら、爆破の犯人は館の内部に。困ったことになったね。この橋を渡る以外向こう側に行く道はないんだよ。どこのどいつがこんな真似を。まさか親父の遺産が目的じゃないだろうな。やれやれ、これでもうしばらくはタバコも買いに行けねえわけか。夕方に吸い尽くしまったぜ。さて、そろそろ戻るか。え？とにかく橋は落っこっちまったんだ。確認した以上、いつまでもここにいたって仕方がねえだろ。ふぅ、寒い。行くよ、コナン君。タバコの吸い殻だ。靴の跡がついてる。踏み消したんだな。とにかく調査は館に戻ってからだな。ヤンさんの殺人のことも気になるし。じゃあな、坊主。あんまりウロチョロしてると火傷するぜ。気をつけな。あ、コナン君、大丈夫？うん、やっぱり橋が落とされてたよ。橋が？完全に壊れてるから向こう側に渡るのは無理だろうって高弘さんたちが言ってたよ。そう。それは困ったことになりましたな。無線も使えず橋も渡れずでは外部と連絡を取る手段が。でも水も食料も十分にあるんですよね。だったら心配ありませんよ。みんな行き先を告げてきてるだろうし、連絡がつかないとなれば誰かが様子を見に来てくれるはずです。そうでしょうか。なに、そう先のことじゃありません。ほんの何日間かの辛抱ですよ。はい、そう、確かにその点では心配ない。問題は犯人がまだこの島にいるかもしれねえってことだ。いや、確実にいる。俺たちの中の誰か。ところでおじさんは？お父さん？ヤンさんの事件のことでメイリンさんと話し込んでるわ。なんかあの二人気が合うみたい。まったくこんなところ。大丈夫かな、おっちゃん。けど、ま、そう心配することもねえか。あのおっちゃんが早々女の人にモテるとは思えねえしな。それじゃあランさん、僕たちも部屋に戻りましょう。それがようございます。では私はまだ仕事がございますので。コナン君は？僕トイレ。そう、
何かあると困るからすぐに戻ってくるのよ。はーい。さてと、火薬が保管されてたっていう倉庫の様子を確認してみないとな。いや、もう少し館の中を調べてみるか。ああ、コナン君、執事の倉橋さんを見ませんでした。どこに行っちゃったんだろう。聞きたいことがあるのに。ここに用はないな。他の場所に行ってみよう。ここに用はないな。他の場所に行ってみよう。
鍵がかかっているみたいだ。父が死んだのは一月くらい前のことだよ。まさかこの島で一月の間に二人もの人が死ぬなんて思ってもみなかったよ。父の死は病死だよ。お医者さんに診てもらったから、それは間違いない。でもヤンさんは、次へと面倒なことが起こるな。しかしこうなってみると毛利さんを呼んだのは正解だった。事件はすぐに解決するだろう。ここに用はないな。他の場所に行ってみよう。誰だ？江戸川コナンです。江戸川？あの探偵と一緒に来た坊主か。ヤンと俺とは古い付き合いだったんだ。もう10年以上前からな。最近は会うこともなかったが、久しぶりに顔合わせてみたらこんなことになる。おじさんはお仕事何してるの？俺は元軍人さ。退役して今は悠々自適の年金生活ってわけだ。くそ、こんな島に来るんじゃなかった。もういいだろ、出てってくれ。
ケビンさんは留守か。じゃこの隙にちょっと調べさせてもらうか。鍵がかかっているみたいだ。さすが水に沈んだ館だ。海に関係のあるものばかり飾ってあるぜ。同じ種類だぜ。もう一度本人と話してみるか。鍵がかかっているみたいだ。死んだヤン様は香港でカジノを経営してた。私は彼の相談役だったってわけ。莫大な財宝を見せてやるって言われてついてきたんだけど、まさかこんなことになるなんてね。そうそう、毛利さんって有名な探偵なんですって。そうかな。そんな人がいるんなら事件はすぐに解決するわね。よかった。Thank you.
ここに用はないな。他の場所に行ってみよう。ここに用はないな。ドアに目張りがしてあるな。おっちゃんの仕業か。ま、ヤンさんの毒殺の方法はもう分かってるし、無理に入る必要もないか。和彦さん、いねえのか。釣り竿か。和彦さん、釣りすんのか。他の場所に行ってみよう。ああ、コナン君。君も倉橋さんに会いに来たんですか？あいにく今部屋にはいませんよ。おや、北上様に江戸川様、私に何かご用ですか？ねえ、ちょっと聞きたいことが。僕はちょっと通りがかっただけ。何でもないよ。話は別々に聞きたいしな。そう、じゃあね、コナン君。では北上様、こちらへ。お話は中で伺いましょう。
ここに用はないな。他の場所に行ってみよう。